14年間15歳で入って29まで丸14年です。相撲界入る時にはそっちの世界もちょっと興味あったんで、まあ、たまたま声かかったのが相撲界っていうだけで、まあ、ちょうどいい機会じゃないかなと思って、まあ、今まで人ね本気で殴ったことないんで、まあ、ちょっと一回殴ってみたいなと思ってたからね、とことも殴る同席大っすね。いやもうミットに当たった瞬間のパーンっていう音がやっぱり、あこれ本当に当たったらめちゃくちゃ気持ちいいんだろうなっていう。パンチは重いな、思ってるより何もやった時はやったことない。力使いながら人いっぱい殴ったよ。まあ喧嘩するの好きやったからね、楽しかったし、まあ、大体平等悪いですけどね、まあ、負けること基本的なかったからね。まあでも結構誰に振り構わず大人にも喧嘩打ってたんでね、週3かな、敵屋のおっさん片手で潰し上げてたって言うんですけど、ほんまにこんなことあんのかと思うんですけどね。いやもう全然、まあすごいです、圧がすごいんで、まあここの体重が軽いのもあるんだけど、いやすごいです圧力が、胸に当たった瞬間も今回全然違います、すごいです。一番の印象はですね、目ですね。あれ何人もやってますね、あの目は。なんていうかな、格闘家の目でもないですよ。やっぱ喧嘩師の目っていうか、やってやるっていう目をした人っていうのはなかなか最近の若い子ではいないんで、そういうのは感じますね。最初ね、やるっていうのは絶対間違いないなと思ったんだけど、やっぱり準備っていうのはあるんで、その準備に関してどうかなと思ったんですけど、対戦相手は誰ですかとで言って、こういうやつですっていう動画と写真とプロフィールを簡単なのを見せたら、今40度熱があっても勝てますよと、いいんですかこんなやつでっていう感じだったんで、普通ね格闘技の人って基本的には用心深いし、心配性の方の方が多分僕多いと思いますね。勝つことよりも負けること考えるやつが結構意外と多いんですけど、全く考えてない感じがしたんで、そこがすごい素晴らしい、素敵だなと思いましたね。いやもう準備はいつでもできてるから、ね、普段の生活でただ殴ればいいだけでしょ、いつでも行けますから。明日やれって言われたら明日やります。別に、まあ、いつでも行く準備はできてますから、別に断る理由がなかったってだけですよね。もうあとはやるだけじゃないですか。スモール時代から力士の時から海行って泳いだりやりました。まあいろいろ取り入れてきたことがあるから、まあいろんな方法でプラスになるってやってたんです。だからまあ今回結構体も仕上がっていい感じになってるから、まあ機内に準備してやったかなと思って、まあ結構いいトレーニングになったのがあって、向こうはまあ冷房とか管理者の試合なんで、それ熱いところでやるっていうのも、まあ、環境を変えて一種のいいトレーニングちゃうかなと思うし、うん、あよいよいよ、まあ刺激にはなりますよね、やっぱ周りが頑張れっていうの、まあ練習に使ってたんだけど、その一個がまた家とか持ってるしたみたいな、応援してくれる人もね、期待に応えられなかったと思うし、まあ一回成功してるから、まあ一回成功してるから次やるとしても、成功の仕方はしてください。まあ一からスタートするように、その成功の仕方してるだけで全然ちゃうかな。まあやっぱしんどい思いした方がね、やっぱ上に行けるっていう世界だと思うし、手の数で、まあ、しっかり鍛えていけたら、また江戸も行けるんちゃうかなと思っちゃう、まあ、できてもね、10年、最高10年と思ってるから、まあ、今やるべきことやって、しっかり力つけていくしかないんだなと思って。